今ちょっとね切り出した角材を並べてね、もう一度レイアウトを確認してるんですけど、せっかく切ったこのこっち側なんですけどちょっと短い気がしますね。もう1センチほどなんですけどね、1センチほどちょっと長くして、1センチ2センチぐらいかな、長くしてあげた方がなんか安定感が増すような気がして仕方がないんですよね。そのね縦横の比率ってあるじゃないですか。そういう縦正方形に近くなればなるほど、まあ落ち着くというかね、構図として落ち着くのでね、今回は静かなジオラマなのでね落ち着いてる方がいいかなと思うので、その縦横の比率を正方形に近い方がいいかなっていう気が、で実物を置くとね結構はなんか感じるんですよね。はい、じゃあ切り出せました。およそね2センチほどここが伸びました。こんな感じになるんですけどね、実際のところはね、いいんじゃないでしょうか。はい、こうまあおおよそ切り終わりましたら、この4本を、組み合わせて様子を見ます。でまあ厳密にね90度でないといけないのかというと、僕は別にそこまで厳密である必要はないんじゃないかなともちょっと思います。まあ、あの家を建てるわけではないのでね、おおよそ全体の形としてね、ちゃんとしてれば別にいいんじゃないかなと思うんですけども、カッティングマットのね直角をこう、まあ、活用しながらこう合わせていって様子を見るんですけれども、今ここすごい隙間空きましたよね。ね、こういうことがちょこちょこ起きるんですけども、こういう時はですね、これをこうひっくり返すと、ひっくり返して合わせてみたりするんですね。そしたらですね、さっきと比べるとマシですよね。さっきと比べると幾分マシにひっついたような気がします。上なんかもかなりぴったり合ってるんで、なんかねこうやっていろいろ様子を見ます。で、まあそれを様子を見ながら全体のまあ配置を決めてですね、キーに番号を振ると、後々楽です。例えばこれを1番にして見えないところにね1って書くんですね。でこっちにも2って書いておきます。2って書いておきます。でここは3で、これを4にします。で、1234って書いたら、このまあ簡単な設計図にも1234って書いといて、組み合わせが間違わないようにします。で、上下方向なんかもねもう書いといていいと思います。こっちが上ってしたらね、もうそしたらね間違えることがないので、こうやって勘合しておきます。